DFM トップレーナーのトルツーです。直近だと SHG 戦の1試合目でマルファイトのルートを2連続で外したことですかね。すごく悲しかったです。でも最後のウルトとあと3試合目で結構取り戻してたと思いますけど、なんか変わったところはあるんですか。自分なりにいろいろ考えて3試合目にはいろいろ修正できてよかったなと思ってます。やっぱりジェットさんとロコンさんの2キャリーのラインがもうめちゃめちゃ強いと思ってるので、そこを警戒しつつ、パズさんがすごく安定感のある選手なので、自分のプレースタイルを崩さずにパズさん相手でもプレーできるように頑張りたいなと思ってます。正直連戦での勝ち負けっていうのはパズさん相手あまりそこまで大切ではないと思っていて、それよりもその後にどうやって動いてどういうふうにチームに貢献していくのかっていう部分で差が出ると思っているので、そこでパズさんを頑張っていきたいと思ってます。いつもより、自分自身がっていうよりもチーム全体での緊迫感っていうのがかなりありましたね。プレーオフだとそこの空気感じましたし、自分自身もかなり緊張しましたし、これは違うなって思いました。自分自身 LGL で優勝したことがないので、ここで優勝したいなと思ってます。頑張って活躍するので応援よろしくお願いします。 DFM の ADC のユタポンです。 SHG 戦のプレーオフ、はい、1戦目でうちのチームのワールファイトがフラッシュ R を外してたのが面白かったです。面白くないです面白くないと試合中は面白くないです。終わった後は面白い。まあ、チーム自体、結構意外とそのなんか序盤から勝ったら勝つし、序盤負けたら負けるチームって感じがして、対面のロコン選手に関してはもうすごい、何回も結構いろんなところで言ってますけど、本当にもう世界でもかなりトップクラスのプレイヤーだと思うので、かなり気を引き締めていきたいなと思ってます。やっぱりこのゲームプレイングだとサポートとの強いツールですし、チームファイトだと思うんですけど、4対4個対応ができますし、1対1の能力というよりはもうそのチームとしてフロントできるのが大事かなと思ってます。今シーズンからトップがアイミさんからトルツさんに変わって、結構その戦国だとかソフトバンクだとか今シーズン勝つんじゃないかって意外と思ってた人も多かったと思いますけど、結局僕たちが勝つんで応援よろしくお願いします。DFM のジョンボルロステリーです。印象の名前までは言えないけど、ワイルドファイトのルートカズレレシングが結構印象に残っています。今のところみんなそれを挙げてるみたいですね。そうですね、やっぱりミデジャンブルが序盤から結構アグレッシブ的な動きがあるので、そこに気をつけながらやったらいいなって思ってます。そうですね、アグレッシブの言葉でふさわしい、なんか序盤から攻めてくるのは結構後輩に選手っていいんです。じゃあチームでこいつに注目してほしいみたいな人いますか。全員注目してほしいです。最後は僕たちは勝って MSI まで行けるので応援よろしくお願いします。僕は TFM のビドライのアリアです。プレーオフソフトバンク戦1試合目で僕は仮でビドでちょっと不利な状況があったけど、僕も結構集中してその時何も喋れなかった。一人で相手グエンとチェリー全部グエンとゼリー全部 HP 払えて、僕は HP 値で死ななかったってバイト方が一番印象で残っています。ビデがいつも変数を作ってゲームするチームだと思います。ジェットジューやっぱりライン戦も普通にうまいし、チームファイトとかベイキングプレイが本当にうまいだと思うから、しっかり準備して戦国で勝ちたいます。なんかツイッターで見たけど、アリアとジェットって昔アマチュアのトーナメントとかでも当たったらしいんだけど、覚えてる？ああ、何か分かる。アリアはこう変わった、ジェットはこう変わったみたいな、なんかある？もちろんその時よりはその時はスクールなんていうの？学校の友達と、なんか絶対勝ちたいより、楽しい、楽しむって感じで、
僕はその時はプロまで考えてないし、うちに過去の友達となんか面白い感じでやってたけど、あ、そうですこのファイナルだけ勝ったら MSI も行けるし、僕も MSI とロンドン絶対行きたいからしっかり準備して勝ちたいし、いつも僕と TFM のチームを応援してくれて、いつもありがとうございます。 TFM のアリアでした。 TFM のサポートアップです。あ、やっぱソフトバンクのプレーオフで3試合目だと思っていますけど、ポジも長かったんですけど、ポジが終わった後チームの雰囲気もちょっと良くなったし、パフォーマンスも結構良かったし、だからちょっと印象に残ってます。やっぱみんな同じんですけど、ロコン選手がやっぱ一番強いだと思ってるし、それまでちょっと気をつければ十分勝てる相手だと思っています。やっぱ初めて戦った時はちょっと敵のチームスタイル、もちろん相手ももううちらのチームスタイルを全然知らなくて戦ったけど、マジでロコン選手基準に、まあ、ファームしながら蹴りするって感じで、まあ、マジでパチに負けたし、もう3つも勝ったから、その後戦った時もうちらは準備よくしっかりして、やっぱりチキン戦っても勝てるんじゃないかって思いました。もうもちろん NTC 選手も上手いんですけど、やっぱり僕は一番上手いのに問題はないと思っています。やっぱ今年の全国は今までの一番強いだと思ってるし、それを考えてしっかり準備して優勝を狙っていっています。ありがとうございます。 TFM のヘッドコーチのカズです。ソフトバンク戦はもっと厳しい戦いになると思ってたんですけど、選手たちが本番強いということもあって無事 3-0 で勝てて一安心してます。まあ、大方ソフトバンクはジャングル軸に今回はミッドアーリーを対応してぶつけてきたんですけど、それに対しての準備はしっかりとチームとしてできてたと思ってたので、中盤の集団戦をメインにしっかり勝ち切って 3-0 っていう結果はもう満足してます。僕にとっては毎年そうなんですけど、特に今年は勝負の年だと思ってるので、まあ、リーパードコーチとは何度も国際戦でも戦いましたし、苦い思い出もたくさんあるので、しっかりと今回は勝ち切っていきたいと思ってます。ここまで来ると割と総力戦になるのかなって感じで、まあ、前半戦の戦国戦は 0-2 で負けて、その後は 2-1 で勝って、どちらの試合もやばいその集団戦だったり総力戦だったので、まあ、今回も EBO5 を見せられると思ってます。まあ、シーズン序盤、厳しい結果で、不安だったファンも多かったと思うんですけど、無事ファイナルに到達して、ここでしっかりと、勝ち切ってロンドンに行きたいと思うので、引き続き応援のほどよろしくお願いします。